目標って聞かれたら優勝って答えろよ。試合に出るなら勝つ、それ以外何があるんだ。優勝、マジっすか。名言だね。来た人か。この道は魔物が多いから注意した方がいいよ。真に近づいたのに助かったんだろう。こんなところでやられるなよ。じゃあ一緒に戦ってくれや。誰？討伐隊のルッツとガッタ。うん？討伐隊？お前そんなことも忘れちまったのか？悪かった。気にすんな、俺が面倒見てやる。うっす。その代わり大会の時は大活躍してやるから。よし。ああ、討伐隊のことは直接聞けよ。村の宿舎にいるはずだ。こいつはいつかうっすで会話しと。うっすややこしすぎてやばそうやね。リサイド村だ。食べ物ある？あとであの家で食わせてやる。しばらく暇つぶしてろ。あ、どれ？これそうだな。あそこが討伐隊宿舎だ。ルッツとガッタにいろいろ聞いてみろよ。そうそう、こっち来い。なんだよ。戻んのかい。お前いくらなんでもお祈りは覚えてるな。いや忘れたし。忘れたっていうか知らなかったんだけどさ。生活の基本だろ。まあとにかく教えてやる。うん、これやろ。あれやってみ。子供たちやってたね。あのボールの教えてって言ってた。若干違う気がする。何？だからそのなんとか族となんとか族で違うじゃん。だからじゃなる感動って話してた。よし上出来だ。それでいいんかい。全然違うやん。こうしてこうして。じゃあジーンの召喚師様にご挨拶してきな。ジーンの召喚師、それはジーンの召喚師、ブリッツボールの選手だったら。あ、誰でも知ってる勝利のおまじないだった。すごいな、ジーンを召喚できんねん。すごいな。すごいな。あーってたジーン。ジーンの召喚師。ジーンにいるってことやろ。え、ここじゃない、ジーンって。いかにもジーンや。いかにもジーンって。あ、どうしようって、教会みたい。なんか本当本当に俺の知らない世界だった。顔。そんなこと言ってもこの画面に見えてないからな。そう。今この画面以外で、うん、面白いこと面白いことをしてた。さあ召喚師さんも見合いに来ましたわ。プレイヤーも真似するっていうね。プレイヤーの真似。浦塚様が大召喚師となられてから10年。開けてる。やっとこの寺院にもご聖像が届きました。次だけ。大召喚師ってなんすか？
やっぱりあの俺真の毒気に当たっちゃったんです。何度も同じ言い訳をする自分が少しおかしくて寂しかった。召喚師とは神秘の技で我らエボンの民をお守りくださるお方。選ばれし召喚師が操るは血肉を持たざる聖なる獣召喚獣。祈りに応えて姿を現す召喚獣は大いなるエボンの賜物。要するに、なんだかすごいおじさんたちに感謝しなさいってことだと思った。え？あの何回聞いてこいって言われた？ここにも。あ、そっか、あのルッツとウェッグのやつ。あ、セブンポイント。めっちゃ猫いるやん。猫？トラ？わかんない。まあ、じゃあ。とりあえずここで次ね、お話を聞いて、そうやね、何かしてなんかしたいと思います。はい、ではまた次回よろしくお願いします。